となんか言われますね。寒いじゃないかい。北海道だね。今日は寒くない。いや本当に来るときにあの小舟さんからあのちょっと夜寒いからこのなんかそれなりに支度をしてしてくださいなんて言ってましたけど、なんか本当に違うね。ね、うん、今年初冬みたい。初めての冬を体験してるかのような感じですけど。ここまで寒くならないよね、やっぱりね。まだまだまだ関東は全然問題にならないですよ。特にあの今住んでるところがあの海のすぐ近くなもんですから、そんなにひどくねあの気温は下がらないんですよ。ただあの海風が冬になってくるともう冷たくなってきて、体感が温度が ね、 だから気温自体はそんなに下がらないよね、うん、と思うけど寒い。いやあのご存知だと思いますけども、千葉県の鴨川市というところですね。あの鴨川シーワールドってね、なんか有名ですけども、シャチのショーとかやってます。そのそばに住んでおりまして、僕らも一応ですよ、ここ後ろは山です、前は海って感じで、あの山の民と一緒にですね、畑をやったりなんかして、もうこあのあれです、米もう借り入れました。こっちはね、なんか来るときずっと見直して、まだまだ借り入れも、まね、してないところがたくさんありまして、黄金色に、ね、たわわに実った稲がこう垂れてましたけどね、やっぱりなんかそういう温度差で季節のなんかこうあれで違うんだな、だいぶっていう感じですけど ね、うん、ね、懐かしい曲を聴いていただきまして、もう30年ぐらい経つのこれ。何をしちゃうの？37年か。違う、35年。37年前にデビューみたいなことをして、その2年後になんかとんでもない曲が。いやでもね、本当になんか今でもあれですよ、カラオケで。お歌いなのね、人たちたくさんいたりして、うん、若い子なんかもカバーして歌ってたりしててね、うん、なんかたまに事務所の方にあのタラタラさんが今度ちょっとカバーをさせていただきたいですけど、あのこの間彼女も言ってましたね、誰でしたっけ、なんだっけ、あの有名な船森さん、え、船森さんじゃないですよ、中森さんでしょうよ、中森明菜さんでしょ、船森さんじゃないよ、間違えちゃってる、中森明菜さんも、なんかカバーしてね、いやあの人は本当こうなんか変に男っぽく歌っておりました。なんかね、低くね、低く、もともと気が低いんですよね、すごく低いみたい。だって私歌えないもんね、低く、うどうしよう。そういえばさっきあの ご紹介いただいた時に、あの救命救急24時見た方いらっしゃいますかって言ったら、だいぶ太ってたみたいだなみたいなこと言ってた。確かに太ってます。太ってますって言うけど、タバコをやめたんだよね、うん、あのヘビースモーカーでチェーンスモーカーで、でもう3年、どのくらいやってます？もう3年、3年ですか。あのね、隔血したんですよ、あの突然で、なんかもう、なんていうんですか、ゴゴゴゴゴと、そしたらあの気管支が破れて、こう気管支出血みたいなので、で、入院したりなんかしてね。もう仕方なくね。でもなんか、あれやね、で、吸おうと思ったけど、もうなんか気持ち悪くて吸えなかったですよ。なんか気分が悪くなっちゃってね、吸えなかった。ね。だから、それから。それからです。うん、太くなっていくのは仕方ないね、本当ね、あの制御できない、なんていうのかしら、あの食べてないんですよ、あのいつものを感じ、私あんまり食が細かったんで、でまあそれをじゃあまあ普通に飲んだりして、ともうね、あの腸が今までなんていうの、タバコで抑えてきたものが、あのすっごいなんかこう吸収が良くなっちゃっていやでも本当に3ヶ月ぐらいでね、7キロぐらいタタタタタってね、もうね
ここら辺をね脂肪が張ってくぐらいに痛いみたいな感じ。すごかったなあの経験は。なんかね、信じられない経験してる。信じられない経験。今ですからなんかねその。ちょうどそのテレビが放映が終わった直前にリリーさんの事務所女優の方の事務所から電話がかかってきて「いやドラマ自体はとても良かったわよリリーさん」とか言って「でもあと2、3キロ痩せましょうね」とか言われてましたよ。自分だって人ですけど僕はもういいんです、別に僕はいいんですもん、メタボでもういいんだもん。メタボで薬味つずに似てるって言われたっていいんだ。もうね髪の毛ね茶色に染めてた時はもっと言われたね。もう薬味つじゃないかあいつだなんて。言ってんだよね。もうちょっと良くないかい。私なんかそのなんか似てる気しないんだけど。普段見てるからだけど。だから初めて見た方はやっぱりなんだかこうそういう印象があるんですよ。メガネとかそういうものとなんかパーツがパーツが似てるかしらね、バラバラにしてみれば。あのねふかちゃんはねなんか髪の毛ねもっと短い時はねイチローに似てた。でねこの人はね体色感なんだけど太らないんですよ。だから多分ね内臓悪いんだね。だからいつもゲリピッピゲリピッピしてたんだけど、だから消化力が弱いんだよ。腸が弱くないと太っちゃうんだよ。そんでさましてほらハモリカで有酸素運動したでしょ。もうすごい運動力なんですよ。で、ふかちゃん持ってるのはテンホールズって言ってね、穴が10個っきゃないんですよ、皆さん。その中で半音を出したり、口の中で舌をね、なんか何やってるか分かんないけど、大変なことやってるわけ。で、あるアメリカの大学の教授が、そのハーピストの舌の動きを見てみたいって言ってね、鼻からこう、カンキャメラを入れて、今、小さいのがあるだけでね、胃カメラのような。だとてもね奇妙な気持ち悪い動きをしていて、とてもねビデオに収められなかったって言ってました。だから誰も見たからといってねそれでなんかうわーって言うんじゃなくて、うわうわうわみたいなそんな感じの動きをしてるんです。いや信じられませんよ。それをねキーによっていろいろこう変えるわけでね、だから最低10個あるわけでしょ。そうですね。ちょっと見せてあげてください。皆さんもこうこんなってんですよね。まあもっとあるわけですね。ここにもう一つあるんで、まあ最低10本、12本ね、ワンセット。これね、巧みなことやるわけですよ。今日せっかくですから、普段あまりこんなこと僕要求しないんですけど、ちょっと今ふと思いついたことある。なんかものすごい早い吹き方があるんじゃない？なんかなんとか民謡みたいなやつ、向こうの。あれちょっと聞かせてよ。半分ぐらいでいいか。これ踊りたくなりますよ、本当に。あれはだから、吸ったり吐いたり、吸ったり吐いたり、吸ったり吐いたり、吸ったり吸ったり吸ったり、はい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 って、全部吸っていくと死にます。いやー、すごいことやってるわけですよね。アンコール。いや、でね、教室持ってまして、いろんなとこ行って教えてます。ですから皆さんハモニカに興味がある方はぜひ二の辺にまた呼んでやってください。深澤ハモニカ教室みたいなのがね。ね。いや本当に、そうですね。日本で若手の5本の指に入ると思いますよ。はい。ぜひ名前を覚えて今日は帰っていただきたいと思います。深澤たけしです。